どうも、今回ですけれども、和風ツナサラダ2日分付き料理レシピを紹介させていただこうと思います。材料は2種類とシンプルで、かつ味もあっさり和風の仕上がりなので、飽きずに次の日も食べられます。すごく簡単にできるので、皆様に共有させていただこうと思います。本日の材料が、きゅうりが4本と、ツナ缶 180g、合計384円で2日分サラダ作りのスタートです。まず、ダスタでまな板を固定し、きゅうりを切っていきます。端を落とし、輪切りで切っていきます。切ったらボウルに入れていきます。大きさはこれぐらいといったところでしょうか。このツナサラダは2日分作ることにより、次の日も副菜は作るのが不要になるので、すごく楽です。ツナを入れていきます。ツナは油を少し切って、入れていくのがおすすめです。塩を2つまみ、白だしを小さじ1杯、醤油を大さじ3、酢を大さじ2、ごま油大さじ1、白ごまを適量入れ混ぜていきます。そしたら完成でございます。いかがでしょうか。和風だしを使うことによりアクセントが効いて最高の仕上がりになります。僕は基本サラダを作るときは2日分作るのですが、結構これが便利なんですよね。次の日は冷蔵庫であるものでサラダを少しカスタムさせたりしています。はい、そしたら1回ラップをして密着させ、さらにラップをして完成でございます。本日の洗い物はこれだけでした。ちなみに次の日は冷蔵庫に桜エビがあったので、それをちょっと散らしてカスタムさせました。皆さんもぜひ作ってみてください。本日もご視聴ありがとうございました。それでは失礼します。